いやー皆さんこんにちは。寝起きのほら西くんです。皆さん目覚めのいい朝はねどういう朝だと思いますかね。やっぱりね朝起きて熱いコーヒーついでそれをグビッと飲んでギアを入れるわけですよ。俺の朝のギアの入れ方は倍速アウトから始まるから。前回地下室の鍵取ったんで地下室攻略しますか。地下室ってさ俺の記憶が合ってればなんだけどあれがいた気がすんだよな。電気つけるんだよ。そう暗いんだよねこれ。ここだったかな。あーほらなそういたわ。やっぱ記憶間違ってなかった。でこれ絶対湧くスポットじゃなかったっけ。これもね絶対湧くか湧かないか。あっえあちょ、うん絶対湧くわこれ。ごめんね動けない。無理じゃないこれ。お出れんの。よくわかんないな俺なんで出れた今。まあ、試しにね模擬操作をやってみたら普通に出れたんだけど初速がこいつらあのね、ご覧の通りおかしいんですよ。明らかにクラウチングポーズさ、はしょってるよね。いや、いけるとは思うよ。まあ、2、3年後ぐらいにはクリアしてると思う。おお何が起きた。いや、でもこれさ、無理じゃない結局。ポメラニアン。だから。頼む神様。神様一生のお願いです。このシーンだけは任せてください。あいや無理無理たくすぜいや誰ここ絶対湧くスポットにしたの。やだよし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 これでだいぶストーリーが進められるな。でここでエロ絵本を手に入れてはい近藤しおりを手に入れたと。これはもしや毎回叫ぶな。赤い鍵字なんですかね。で知ってるよここで開くんだよね。あまだここあれかあれであとあここじゃないか。いサクサクプレイですね。見てる人見やすいんじゃないですかこれ。鍵かかってるよ。わかねえよ。グラスのドライバーをってやってでこの近藤しおりを挟みます。そうするとあら不思議なんだこの反転は。カラフルなニキビの出来上がりです。赤緑白青はい来ました。怖いってわあわあ見たいなかった今こんなね逆ハーレムみたいなの嫌なんだけど。でも言うてだよ言うてこれは難易度低めじゃない。これあと何回かでクリアできると思うよ。えポメラニアンソン先祖やめあえー理想的じゃない今の。レールに敷かれたかのようにねスムーズに決まったね。気持ちかったな今のは。松台まで自慢するわこれ。これはもうね初見でもわかるでしょ。これどの角度で調べればいいんだっけ。やりづらこの顔。あ来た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 。この鼻がね真ん中だからね。この上に拓郎が身ごもってるんだよね。あいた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 。冷蔵庫にカレーライスしまってあるから家帰ったらレンジでチン。拓郎無事でしたか。ああだが足をくじいちまったんだ。俺はしばらくここにいるよ。さっきまで三顔にここにいたのにね。すごい冷静だね。さっきこれを見つけたんだ持って行ってくれ。おなんだ酢を手に入れた。いらな。しかも料理用じゃん。なんだチラシ寿司作れってか。あなあ拓郎くんな。そういうこと？こっからは謎解き解読タイムですね。円盤を確かなんか鍵に似たなんか変な棒にぶっ刺すんだよな。あっちゃそうだそうだ分かってる分かってる分かってる。はい格子戸の鍵ね。で開けて円盤赤黄色黄色青黄色赤はい金属の棒ちっこ。この金属の棒何に使うかというと拓郎くんの脳手をぶち破ってもいいんですけど、はいこうやってってねエロで隠し扉の鍵とはい来た。で縄があるとこっから外へ出れそうですねと。でヒロシ君は仲間思いなので拓郎を連れて行こうとします。この行いがね後々ねとんでもない結末を迎えることになるとは誰も思わなかったんですよ。拓郎行くぜ。はいそん先ず。いや入れねえ入れねえって入ったけどバチンここよっしゃー。どや勤勉だべ。たけしはどの段階で食われたんだろうね。首吊ってる時点でもう青鬼に食われてる状態だったのってことは青鬼が化けてる状態で首吊ってるっていう模擬自殺をしてたってこと。そこどう思います皆さん。僕がたけしが首吊ってる時はえ？あー！話戻すけどさ、たけしがさ、確かに俺は
たけしの首吊ってる時は確かに青鬼はいなかったんで、あの部屋に隠れるスペースもなかったし、なんで、あ怖い怖い、先に行きましょうね、あとつけすぎでしょ、怖い怖い、ダンス